収容室内の SCP-191。アイテム番号 SCP-191。オブジェクトクラスセーフ。特別収容プロトコル現在、SCP-191 はサイト、17×6m×6m の部屋に収容されています。SCP-191 は今日まで家具や娯楽の要求を一切行っていません。現在置いてある家具。ウッドフレームのソファベッドと枕、一般的なコットン製ベッドシーツとブランケット。すべてのシーツは毎朝通常の手順に従って消毒されます。枕は半年ごとに交換され、古い枕は焼却処分されます。緊急遮断ボックス、ヒューズ、ブレーカー、手動非絶縁切断機を備えた一般的な 220V の G 型コンセント。一般的な危険廃棄物処理装置、液体と固体廃棄物。すべての排水管は焼却炉に直結しなければいけません。SCP-191 は強繊維コットン 100% で作られたノースリーブの緩い衣服を着せられています。1日1回、手順に従って消毒された古着が新しい衣服として供給されます。水浴びは毎晩、桶に満たした重曹を溶かした水によって行われます。食事、ビタミン、ミネラル、抗生物質、弱めの麻酔薬を含んだ滅菌食塩水、配置日2回、首の付け根にある金属製のチューブに注射することで行われます。SCP-191 は排水とバッテリーの充電を含む、限られた範囲での自己管理が可能です。電力消費量は常に記録され、異常な変化があった場合は監督スタッフに報告されます。損傷がないか確認するため、水浴び後に毎日検査が行われます。SCP-191 に医療処置が必要な場合は、それを実行する前に 191-α 特殊医療ニーズと 191-α 合意非有機物の修復についてを参照してください。SCP-191 が人と接触する際はプライバシーのために半透明のスクリーンを利用していても、少なくとも2名の武装した警備員を常に室内に配置してください。標準的な対コンピューター用の対抗策は、SCP-191 の抗生物が電磁パルス、EMP、に対して強固になっているために無効化されます。説明 SCP-191 は、最ほどの人間の少女です。それは子、博士、工術、によるいくつかの実験的手術の被験者であったと思われます。一頭蓋骨及び顔の左側 80% は切除され、目と耳は複雑な送受信システムに置き換えられており、映像と音声のみ入出力のみならず、広範囲な電磁放射照準。低周波ラジオから高エネルギーガンマ線まで可能にしています。下顎、歯、後頭は、データ削除済み、に置き換えられています。食道は首の後ろの人工的な開口部、栄養チューブ、から送られるようになっており、気管は直接空気ろ過装置に送られるよう再配置されています。時折過呼吸によって苦痛を声にしていると報告されていますが、それらの改造により SCP-191 は会話をすることができません。2に有出力デバイスが頭骨と尺骨の代わりに右前腕に移植されています。このデバイスには USB、イーサネット、IEEE1394 及び DIN8 ピンのみでなく、7つの未知のフォーマットを含む旧式のものから最新式のものまで、様々なフォーマットに対応しています。このデバイスは、シャツの袖のように右腕の皮膚を後ろへ下げることで使用することができます。3、24コアプロセッサ配列が脳に移植されており、すべての人工的なコンポーネントからのインプットを、翻訳、本質的には外部インターフェースを用いずにコンピューターのデータを書き、読み取ることが可能となっています。内部通信はグリア細胞と全体の神経系を通して移植された光ファイバーケーブルによって行われています。移植によって与えられた脳幹及び小脳への損傷によって、SCP-191 の運動技能にはひどいダメージが発生しています。4右手及び右腕は鋼、カーボンファイバー、そしてポリマーのような何か不明な物質によって主に構成されている人工物に置き換えられています。脊髄視床炉のダメージにより、SCP-191 は痛みや熱を感じにくくなっており、露出している組織は傷つきやすく、感染症に感染しやすくなっています。博士の再手術によってある程度は軽減されましたが、それでもまだ定期的な抗生物質と鎮痛剤の投与は必要です。5、データ削除済み。
肋肺と心臓、主要な血管は人工的な送磁器官に置き換えられています。それらのシステムは SCP-191 の身体機能を死亡後に再起動させることが決定されており、おそらく実際に、データ削除済み、されました。7消化器官は、通常の食事は不要であり危険であるように完全に再形成されています。排泄物は下肺部の排水装置を通って排出されており、それはドロドロとしたダークグレーの粘性のあるスライム状のもので、主に、データ削除済み、によって構成されています。8生殖器官、子宮、卵巣その他、は取り除かれており、データ削除済み、に置き換えられています。のノートによればこれは、不必要なものを取り除くことでスペースを追加する、ためになされました。腺が失われたことによる長期的な効果を中和するためにホルモン療法が提案されています。この提案は、データ削除済み、のため合併症の可能性を解析中で、検討中です。9、データ削除済み。中少なくとも15箇所の目的が不明な改造箇所があります。この事実を与えられたことと、デタラメな、便利、なコンポーネントの形成により、これはおそらく単に他の被験者の生存率を試験するために行われたものであると思われます。博士が、データ削除済み、を計画していたのかどうかの調査が進行中です。現在、これらの改造の目的について立てられた様々な説はせいぜい推測であり、博士は SCP-191 が回収された襲撃、火器参照、の際に死亡し、彼の研究の記録が残っているのは一つだけ、半分焼けたほとんどが謎めいているリングノートの、より高見え、という暗号です。K の一員であると疑われる、博士のラボへの GOC との一時的な共同突入作戦の間に、財団のエージェントによって SCP-191 は回収されました。SCP-191 はラボから回収された唯一の実験体です。その他の実験体は突入作戦時に全て死亡しました。博士によって処分されたか、タスクフォースに殺害されたかどちらかです。予備アセスメントは、このコンポーネントに導入されている飛躍的な科学技術が広く知られるリスクと、これが生きていることによって、データ削除済み、に関する貴重なデータを収集できるため、完全な復元は不可能だと結論付けました。対象は SCP-191 と分類され、2サイト、へと移動されました。その失踪及びその他の実験体のことに関しては、この後に地方の連続殺人犯の犯行と偽装され、彼は裁判中に拘置所内で殺害されるよう手配されました。ホイ191、1SCP-191 の能力についてのテストが開始されました。グラス博士による心理分析。SCP-191 は収容にとてもよく対応している。徹底的に協力的で素直であり、誰かから干渉されない時も、多くの時間を座っているか胎児のポーズのようになって過ごしている。これは苦悩のサインのようだが、通常の体の動かし方や姿勢が難しいために、物理的な快適さによるものである可能性が高い。視力には問題がある。高速データ分析とコミュニケーションが肉体にコンピューターが接続されている時は可能だが、人と会話する際には簡単な言葉を使い、ゆっくりと喋らなければ会話ができないように思われる。絶えず指示しなければ、複雑なタスクを行うことも不可能である。やや不可解だが、気分は一貫性があると思われる。それは常に憂鬱なようで、言われなければアイコンタクトをすることもなく、愉快なあるいはユーモラスな気分にさせる試みも無意味であることが証明されている。しかしながら精神的なストレスのサインは見られず、気分は良いと、コンピューターインターフェースを通じて、それは主張している。現在まで、SCP-191 が拉致される前の知人と会うこと、またはその情報、を要求したことはない。実験記録191。注意これは SCP-191 の能力について調べるテストの記録である。SCP-191 は研究の道具であり、娯楽の相手ではないことを理解すべきだ。ゲームやレクリエーションを含むあらゆるテストはふさわしい態度で行われるべきであり、楽しむものではない。博士。内容、ペイント。一般的で簡単なドローイングプログラム。手順 USB ポートを通してコンピューターをインターフェースとし、ペイントを使用して指示された絵を描く。結果 SCP-191 はたやすくマウスとキーボードの機能をエミュレートした。
SCP-191 は鉛筆ツールのみを用いてわずか数秒で元の写真と見間違うようなコピーを再現することに成功した。テスト結果を記録した後、SCP-191 が、ペイントファイルを追加し続けていたことに気がついた。SCP-191 は驚いた様子で、画面上にテキストファイルを開き、それはまだ書いていたが完成していなかったと主張した。発見された絵は以下のものである。GOC のユニフォームをまとっているように見える3人が炎上しているオフィスで、部屋の向こうの男性に銃を向けている。その男性は頭部への銃撃で自殺しており、血によって顔が隠れている。大人と子供のハロウィン。子供は、フランケンシュタイン、のボリス・カーロスと同じデザインの衣装をまとい、同じ化粧をしている少女で、大人は、データ削除済み。データ削除済み、内容ビデオゲーム。手順、Wii リモコン、の機能をエミュレートさせ、ゲームをプレイさせる。結果 SCP-191 の障害を受けた運動機能によって、コンソールに入れる前にディスクを2つに割ってしまったため、テストはうまく開始されなかった。SCP-191 は困っていた。その後ディスクをじっと見つめ、目の赤い光は一瞬緑に変化した。博士が新しいディスクを持って戻った時、経過していたのは2分未満、すでにゲームは機械の中で起動していた。博士がどのようにしてこの現象を起こしたのか尋ねると、液晶にメッセージを映し出して、私はそれに入ってる1と0を見たの。ごめんなさい、私はそうすることにはなってないとわかってるけど、ディスクを無駄にしたくなかったの。お願い、怒らないで、と言った。SCP-191 はそうして安心させた後も、叱られることを恐れているようであった。SCP-191 は Wii の操作と体の動きが一致していなかったにもかかわらず、ゲームを完璧に行った。内容。一般的なビデオエフェクトプログラム。従業員用カフェテリアに設置されたセキュリティカメラによる40秒のビデオ。手順人気テレビドラマ。で法医学探偵が行うビデオエンハンス技術のシリーズを行わせる、現実に行うことは不可能な技術。ズーム&エンハンス、SCP-191 は駐車場に止まっている車、参考のために実際のナンバープレートを撮影、にズームインし、判別が難しいナンバープレートをレンダリングするように指示された。アンクロップ、SCP-191 は四方100ピクセルを収縮し、空いたスペースにカフェテリアの残りに見えるようなものを入れるように頼まれた。こちらはビデオの中にはデータが存在しない。ローテートカメラ、SCP-191 はカフェテリア内の他の角度と位置のセキュリティカメラについて知らされ、現在のカメラからは見えないそのアングルからの映像を追加するように言われた。2番カメラの実際のフィルムは参照のために回収された。結果 SCP-191 ははじめ、指示を理解できなかった。博士が長い説明をし、その後は後ろに立って一つ一つ指示をした。テストを開始する前に、それは数分間行われた。しかし、SCP-191 は一度実際に開始すると、7分未満でビデオとフレーム編集は終了した。うち3分ほどはレンダリングプログレスバーを眺めるのに費やされた。ズーム&エンハンス、テスト SCP-191 はナンバープレートをズームアップし、傷やエコミを完璧に写実することに成功した。しかしながら、車両についたナンバープレートとは一致しなかった。SCP-191 は、そこにはデータがなかったの。だから、予測したの?とタイプした。アンクロップ、テスト SCP-191 はビデオキャンバスを拡大し、空白にイメージをシームレスに追加した。それは実際のカフェテリアとは異なっており、再度聞くと、ビデオの中にデータがなかったため、推測するしかなかったと言った。ローテートカメラ、テスト出力されたビデオは第2カメラのアングルと完全に一致しており、C1 のアングルから見えるほぼ全てのものは C2 のシーンにもほぼ正確だった。前と同じように、見えない箇所は大きく異なっていた。C2 からは、編集済み、座っている一つのテーブルのみが見え、現在は、出力されたビデオの、博士とエージェント、が座っており、ランチを食べながら会話している。実際のビデオと SCP-191 によるコピーには多くの違いが見られたが、現場にいた者にはどちらが偽造されたものか判別できなかった。